はい、皆さんこんばんは、エスカイテイスと申します。あまりありがとうの実況動画を上げてます。今日美容室で髪の毛切ってきて、美容師さん僕の YouTube 知ってて、なんか通知も入れてくれてるらしくて、すごい。めっちゃ深夜に配信するねって言ったら、11時の配信のこと言われました。だいぶ深夜の感覚狂ってるんやなと思いました。よろしくお願いしまめちゃくちゃ狂ってんだよ。はい、慎太郎です。僕も昨日ぐらいに散髪行ってきたんですけど、毎回気まずいのが、慎太郎君、そういえば大学はどうなったのって言われて、空気が凍りました。お願いします。なんて言っちゃうんですか。いや、ちょっともう一回留年することになって。素直に言うんだ。よく聞いたな、それ相手もな。 はい、竹雄です。僕20年ぐらい同じ美容室行ってるんですけど、担当がその変わるたびに違う職業で名乗ってるんで、ちょっとそろそろ整合性がやばいことになってくる。引き継ぎが。めっちゃおもろい。はい、どうも、めいです。僕も美容室同じとこ行ってるんですけど、切ってくれる方が僕の、これやってることを知ってて、逆に僕が散髪するたびにその話を振られるのがすごい恥ずかしいです。周りの人に聞かれるそうで。いや、そうなんだよ。よろしくお願いしまー。はいはい。しょお願いします。よろしくお願いします。ピトル高橋です。なんかツイッターにアモアスの勝率についてのデータを取ってる人みたいなのいるじゃないですか。知ってます？それで、僕気づいたんですけど、2キル入ったら、チェリフ CO をした方が、勝てますね、これ。これからやっていきます。え、いや、そうなこんれ、だ。マジで、博打かけて、チェリフ CO した方が、ああ、人外がね、僕の人計外算が。上、口の勝率良くなります、これ。当たるときね。そっちがそか。う。そうなんです、これ。これ勝ちでやってみよう、今す。やっていきます、これから。君も、パチンコになるだけやん、もう、今後。パチンカスやん。誰も信じらんなくなっちゃう。そうね。いや、これ勝ちです、マジ。やったほうがいい。お願いします。お願いします。おはい、中野アルマです。僕、今の美容院の人に仕事何やってるのと聞かれて、その時、ビレバンのコラボグッズ出してたんで、YouTube と、アパレルやってます。ちょっと言っていいですか？それからね、ちょっと髪を切るたんびに、それを大きい声で言われるために、ちょっと恥ずかしいからやめてって思いながら。自分が悪いな。言っちゃったね。めんどくさいもんね、そこに切っていっちゃって、そう。普通お願いだしよ。ます。じゃ嘘ついたっけ、嘘。あ、はい、高田です。なんかその美容院とか、あとマッサージもか、仕事聞かれる場合は基本全部無職ですって言って、変な空気にするのが結構楽しいです。よろしくお願いしド M や。ます。残りの時間、地獄やん。もうめちゃめちゃ、なんかあっていう感じがめっちゃ面白いです。態度になってこない。大丈夫ですか？あ、なんか、その後会話がない、大体。おもろ。じゃあ、今後何やってんですかって言われたら、パチプロですって言えるな。でも、それは言えるんじゃない？まあ、もう、ギリ、公式の。ギリ。耐えれそうですよね。いける。耐えれそう。それでいこう。全然耐えたい。漫画家もされてるんですね。すごいああ、漫画原作やってます。すごいな。次の試合感が死んだ時にまたコメント見るんで、配信がスムーズに動いてるかどうか。画質はシューね。トし、インポスター。高尾マー。ボタン押さんかい。ここ今が助かった。どこか見えてない。目で。ナイス。ナイス。どうしたんすか？何ボタン押してんねん。おい。体積バレですか、今。違う。怖い。なんか言いたいことある？ なんか言いたいこと？こいつら二人外や。すげえ。ご飯食べに行こうな。ご飯食べに行こうなって言われたんで、ミュートにしました。そっか、弁当に入っても俺何もすることがないから、そういうことね。グルー赤目ためやアルマ。これはね、これはカード助けやってからやります。なんでかっていうと、金庫助けやってるから、彼たちが金庫助けをできるように
カードタスクをやってから押すんです。これはないやろ。金庫組タスクできたでしょ、これで。いや、ふざけんな、マジで。今、カードタスクやってたらダウンロードしてんだよ、スキップ、スキップ、スキップ。停電を直しました。えぐ。おぉ、ナイス。金庫組3人しかいないはずやぞ。じゃあ、マットじゃないのか、お前。入れてない人、怪しいです。えぐ。はい、皆さんこんばんは。エスカイテイスと申します。マリオカートの実況動画上げてます。今日足湯さんとおまおじさんと実はご飯食べに行ってまして、神戸の中華街行ってきたんですよ、南京町の。そこで足湯さんが食べたいって言ったのがあのいちごのかき氷でした。よろしくお願いします。なんでかわいすぎだろ。めっちゃ太ってなかった？あ、でもそんなにっすけどね。ただ雪降ってる中かき氷食べたいって言うとは思ってなかったです。ああ、もう逆張りのイカレーから仕方がない。逆張りすぎ。逆張りのイカレー。おまおじさんは唐揚げ棒を1本だけ食べてました。え、少食かわいい。なんで中華街行ったの、みんな3人行く必要あるっすか？いや、なんかおまおじさんがその洒落た Vlog みたいな撮りてーみたいな雰囲気やったらしくて、行ったんすけど、カメラ一切回さずに何も食べへんしで、何しに来たんやろうって。何しに来たんやろ。やばいやん。冷やかしやん。伊豆は何食べたの？僕でも、なんか小籠包とか北京ダックとか。ああ、ちゃんと中華街してる。ちゃんと中華街してる。ちゃんと南京町。ちゃんとやろ。一番よかった。はい、皆さんこんばんは、イズです。高田村楽しんでいきましょう。固定コメント、はい、ということで、先ほど言ったように足湯さん、おまじさんとご飯食べに行ってました。一応ね、足湯さん補足なんやけれども、足湯さんがいちごのかき氷食べたいって言ったらほんまなんやけれども、足湯さんもね、ちゃんと小籠包とかニラまんじゅうとか、あとは北京ダックとかね、食べておりました。おまじさんに関してはもう唐揚げ棒しか食べてません。ちなみにバレンタインデーのチョコレートはありません。おまおじさんからね、なんと T シャツと、おまおじ T シャツと、おまおじパーカーと、おまおじキャップをね、もらいましたので、今日は黄色の XL のおまおじ T シャツを着て合わせやりますので、よろしくお願いいたします。今日伊豆さんとこ行ってんじゃないですか？あ、そういえば、まあ行って帰ってこれる距離ではあるので。あ、家の中むちゃくちゃにされました。いや最悪やん。伊豆さんもめちゃくちゃにされたってこと？そんな話ばっかりするやん。ほんで、とりあえず足は全身リップされたって話。とにかく最悪、いびきがうるさかったのと寝相が悪かったね。おのろけかよ。え、泊まり？あ、そう、アリマムさんやったんで泊まりでしたね、僕ら2人は。ベッドの距離めっちゃ近い。足湯さんと僕っす。しかもバレンタイン、バレンタインの夜ね。やん、もうそれは意図せずですよ、意図せずです。あいさん、ね、しかも部屋にあれもあるんですよね。何？露天風呂。あ、そうそう。やってるやん、もう。きついで。夫婦のプラン。そうね、夫婦。あの、ね、カップルプランだよ。俺らのフロアだから、その4部屋ぐらいそれあったんですけど、うん、全部あのカップルみたいな。全部やもん。4の4やろ。4の4。4の4言うな。全部ってことだよね。あれ？おかしいな。そうそう、他の人から見たら、まあまあ今はもうそういうの別に自由な、ね、時代だから、そういう風に思われてるよ、だから。俺らもだからその移動中、多様性の時代ですからね。そうそう、多様性の時代だから。で、移動中に言ってたの。戸田さんも始めます？すごいすごい、俺に喋る余地を与えない。何やこの感じ。足湯さんちょっとやっぱずれてるなって思ったのが、その、うん、俺も冗談っぽくそういう風に思われてまうよな、このご時世みたいな話をしてたら、大丈夫大丈夫、俺は既婚者やからっていう。何のフォローにもなってない。周りから見たら知らねえし。つか、なんなら逆にちょっとなんかあれを帯びさせてるような、現実に帯びさせるような一言をなんか言ってた謎の。フェイク結婚ってこと？いや、もうほんまもうほら、そんな気せはない。そういうことか。そういうことか。別の見方したら既婚者だからむしろダメっていうこともあるから、ね。むしろあかんやんって。おお、そうそう。おまおじさんにその気があったらね、不倫旅行に行ったりする。そういうことね。その気があったら、いや、一応でも奥さんに言いましたからね、お借りします、すいませんと言いましたから。お借りします、お借りしますよ。お借りしますのおかしいやろ。おお、はかなの。お借りしてるやん、掘っていってる。お借りします。お借りします。お借りします。お借りしてるやん、ちゃんと。
いや、そ、一応マナーで言っとかなあかんかなとは思って気遣いの方向性狙われてますよ。何のマナーですか。やめといても伊豆さんの方も危な危ないあるかい。足さんに振られて伊豆さんち行ったんじゃないですか。え、なんか僕なんかお前さんが T シャツとかもらったんですけど、これ GPS がついてる。追い込まれてる。えぐ、捨てよ。捨てよ捨てよ。俺も捨てる。お前さんからパカもらったから。いや違う、なんか口実を作ってる。ほんで一回捨ててる。よう考えたら。あー楽しい。めちゃめちゃ人で遊ぶやん。生きすな。はい、そして初登場ですね、伊豆さん。はい、はい、皆さんこんばんは。エスカイテイズ申します。あまりよかったの実況動画を上げてます。あの、久々にちょっと3点倒立したいなと思って。まあ、あの、床じゃ硬いんでベッドの上でやったらベッドの床抜けました。よろしくお願いします。かわいそうなベッド。嘘やん。気をつけてね。はい、皆さんこんばんは、伊豆です。ペイン青年会初参加ということで頑張っていこうと思います。はい、じゃあおやすみ。おはようございます。よし、頑張ります。メモ帳つけるの忘れてました。うん、とりあえず能力刺激しますか。じゃあ工藤さん。あら、終わった。誰や誰や。くそ、初めてのペイン青年館ウイん ペイン青年会ウイジン殺害。え、お、伊豆さん。あー、いつバカー。伊豆さんか。恐ろしいインポスターがおる。初参加で殺すような人ってことですよ。確かに若干メタが入っちゃいます、これは。俺ネロ。たくさんに違いない。いや、俺もそう。俺ネロちゃんって呼ぶ。ネロちゃんやと思う。ネロちゃんやと思う。これたくさんだと思うじゃないですか。そう。でも違うんですよ。おお。私ルックアウトです。みんな気になってるよね。伊豆さんを初日殺したのは誰だ。誰だ。いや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 。うん、違う。まだいたな今。マヌケは見つかったようだなということで。いやでも、え、いや、ザチキンさん最初ね、うん、挑発してないですよね。うん、はい。お願いします。お願いします。はい、リセットリセット。次のマリカ侍怖い。いや、こんなんで根に持ってたらその方が怖いわ。いや、伊豆はこんなんで根に持ちますよ、こいつは。ちょっとあの家にね、あのすぐ手元にメモ帳あるんで。ちゃんとね、メモ取っときます。やめてください。おやすみなさい。来たー、ボーバー来たー。この音好きやねんな、置くときの。バレるやろ、家のやつに。え、やめてやめておい、覚えとるよ。おもろいわ、おもろいことやってくれるやん。嘘でしょ。本当にかわいそう。やば。シリキラカしかも。嫌いやん、伊豆のこと。こんなシリキラカ。来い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 。マルマどこ行ってんの？力だよな、どう考えても。まあどこでもいい。これ AirPods のケースの充電ってなんでこんなすぐ切れるの？ケースの充電？ケースの充電めっちゃ切れる。意味じゃないけど。壊れてるこれ。寿命や。ケースだけ買えばケースだけ。え、ケースだけ売ってんのこれ？いや、適当に喋って。いかにも売ってそうですけど。ボコボコにしちゃう。売ってんじゃねえでも。売るか。うん。え、売ってなかったらボコボコにしていい。え、いや怖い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 。現実で。いやいや、違う違う、マリオカートで。あ、ゲームで。エアポッツケース
あ、多分売ってない。ドキドキ。多分売ってない。決定した。決定した。おい、じゃあ逆に売ってたらボコボコにしていいか。